はいどうも、研ぎ師亮太です。今日はこちらの包丁を研いでいきます。こちら V 金10号の菜切り包丁になります。で、菜切りなんで両刃の包丁ですね。で、こちらは僕が年1か半年に1回ぐらいメンテナンスしている、実家の包丁なんですけど、今回はこちらを研いでいこうと思います。で、今こんな感じで、前回天然砥石まで当てたんですけど、結構消耗して今切れないような状態になっています。で、こことかちょっと欠けとかもあるので、ここら辺の修正もしながら研いでいこうと思います。で、今日は基本しっかり研ぐ動画になっているので、あんま喋らずにただひたすら研いでいこうと思います。で、ちなみにこちらの包丁をメンテナンスするときに使う道具なんですけど、砥石は粗砥石、中砥石、仕上げ砥石っていう感じになってて、これがダイヤモンド砥石の140番ですね。で、これがロックスターの320番です。はい、このやつ。で、これが刃の黒幕の1500番。で、こちらがなにわのダイヤモンドの3000番。で、こちらが中山の都前になっています。で、この5つを使ってやっていくんですけど、こいつは掛け修正ですね。で、これで切り刃側面整えて、ここから切り刃きれいにしていくっていう感じです。で、最終的には中山都前で刃付けしていきます。で、ちょっとこんな感じでこの土面のとことかも錆び出たりするので、そこら辺はこのサビ取り用の消しゴムのサビトールと、僕がいつも使ってるこちらですね、シェイクモーリー、この2つでやっていこうかなと思います。で、天然砥石の泥出しはこれおすすめなんですけど、こちらシャプトンの修正砥石のちっちゃいやつですね、グラスストーンのちっちゃいやつ、こんぐらいのサイズのやつにセットだと付属してるやつです。で、これ単品でも買えるはずなので、よかったらぜひ見てみてください。ちょっとした平面の修正と砥石の泥出しにめちゃくちゃいいです。そんなに深い溝が入らないので、天然使うときはおすすめですね。でですね、今回は研ぎ台持ってきてないので、即席で下に砥石かまして、この上に砥石を置いていくっていうスタイルでやっていきます。じゃあやっていきます。ということで、とりあえずこの小刃の修正から先にやっていきます。はいこれで小刃の修正終わりました。はい、掛けとかも全部取れたかなと思います。ということで、こいつの出番終わりなので、次の砥石いきます。はい、次こちらですね。ちょっとその前にサビ取りだけしていきます。はい、消しゴム当てるだけでもこんな感じで綺麗になるので、これ、1個あると超便利です。
はい、じゃあサビ取り終わったんで研いでいきます。
はい、それでは研げたのでティッシュと新聞紙で試し切りしていきます。ちなみに見た目はこんな感じになって、めちゃくちゃ綺麗に仕上がったかなと思います。はい、で新聞紙ですね。はい、こんな感じです。はい、じゃあいつもの紙の筒もやってみます。はい、こんな感じです。はい、ということでこんな感じで切れ味もよく見た目もよくな切り包丁を研ぐことができました。で今回使ったのは140番、320番、1500番、3000番天然の中山と前になります。で今回の菜切り包丁は V 金15のステンレス製の菜切り包丁なんですけど、ダマスカス模様もあるタイプになっているので、この模様出しの仕方とか気になる方は今回の動画参考にしていただけるととても嬉しいです。で今回は中山と前で仕上げたんですけど、天然砥石じゃなくても人造の仕上げ砥石とかで、かなり切れ味良くなりますし、人造砥石とかでもこのダマスカスの模様出しはできるのでぜひチャレンジしてみてください。ということで今回は2026年度の新年初研ぎになりました。2026年度もいろんな研ぎの動画発信していきたいと思ってますので、今年もよろしくお願いします。で、何かこんな動画作ってほしいとか、こんなこと気になるって方はコメント欄の方に書いていただけるととても嬉しいです。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画が少しでもいいと思った方はグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。